茨城県道207号高田畜生線茨城県畜生市大関栃木県道茨城県道207号高田畜生線は栃木県毛岡市から茨城県畜生市に至る一般県道である栃木県毛岡市高田から茨城県畜生市横島を結び古海側の右岸側に沿って南北に伸びる延長約1 1トルの路線である二千八年三月十一日までは 栃木県道、茨城県道207号高田下立線であった。1959年10月14日、新たな県道として、栃木県羽賀郡二宮町高田を起点とし、茨城県下立市を終点とする区間を本路線とする県道高田下立線として、茨城県が県道路線認定した。1995年に整理番号207となり、 平成の大合併により、下立市が消滅し、築成市に解消されていたことから、2008年4月に、路線名を、県道高田築成線に解消した、福音、曲線半径、勾配その他道路の状況により最大積載4トンの、普通貨物自動車が通行できない区間。AB、道路の区域の変更、茨城県法、第1129号。 P18、ABCDE、茨城県道路県境庁所、平成26年4月ト日現在、県道路線認定茨城県法、校が10月14日より道路の追記決定、茨城県法、校が10月14日より、道路の供用開始、茨城県校、第7698号、PP89、道路の供用の開始、茨城県校、 第526号、PP2122、県道の路線名及び、整理番号の変更、茨城県法、第637号、PP82、生後平成7年3月30日付、茨城県法、第637号中茨城県法、第647号ご活用会より、道路の共用の開始、茨城県法、第268号、P6、 道路の区域の変更。茨城県法。第941号。P7。道路の区域の変更。茨城県法。第941号。P7。道路の供用の開始。茨城県法。第1399号。P11. 道路の区域の変更。茨城県法。第1425号。P11. 道路の供用の開始。茨城県法。 第1647号 P6 道路の共用の開始茨城県法第1956号 P12 県道の路線名の変更茨城県法第3053号 PP78 ありがとうございます